なんもねえや。太陽は沈んでいく。沈んだ。マジで何年ぶりかの海だ。メッシ。ございます。朝はだいたいコーヒー飲みます。豆乳。朝飯。我が家のウニさんです。伸びてます。戻ります。帰宅。ご飯作ります。昼飯です。本日もお勤めご苦労様でした。ちょっと出かけてきます。ゴミシール。帰宅。100万で飯作ります。本日の食材はこちら。ババーン。こんな感じでお好み焼きできました。ウニさん。どうですか？感想は。入ります。寝ます。おはようございます。はい、ということで本日ね、普通にお仕事なのでお仕事行ってきます。空は綺麗だ。はい、帰宅。最近食べてる大豆。本日のウニくん。風呂。晩酌します。おつまみを。ウェイ。
寝ます。おはようございます。いや、幻想的すぎん。戻ります。帰宅。本日のお肉。飯です。なんかここにすんごいでっかいクモの巣があるんだよな。飯作ります。トロティーヤ。うまい。きんぴらを挟んだだけ。うまっ。出かけてきます。帰宅。はい、ゴミ捨てじゃんけんで負けたのでゴミを4つね捨てに来ました。飯作る完成。麺の量多すぎた。風呂。寝ます。